皆さんこんにちは。グルメウォーカー京都担当の藤原です。今日は四条烏丸から約徒歩5分ほどのところにあります旅館コーロさんにやってきています。コーロさんは本当に京都の街のど真ん中にありますので、とてもアクセスに便利です。それでは行ってみたいと思います。旅館コーロさんの豆乳鍋です。こちらが5人前で、豆乳は平野屋さんの豆乳を使っています。色合いも綺麗でとても可愛らしい感じです。こちらが5人前の盛り合わせということで、こちらがお肉です。すごく綺麗なお料理です。これは何でしょうか？こちらはハッスンです。日本料理はやっぱりお皿の中に物語があって綺麗ですね、はい、季節感があって綺麗ですね。